つものご飯を食べなくなっちゃう。梅雨の餌やりの注意。我が家の猫はカリカリ派なんだけど、ある朝、ご飯の方に行ったのに食べずに戻ってきて、どうしたのって聞いたら、新しいご飯にしてと言われた。理由聞いたら、しけってるって。その時湿度 70%。人間も何時間も放置したポテトチップス食べたくないよね。急いで新しいご飯に変えたらめちゃくちゃ食べた。ジメジメシーズンは少量をこまめに変えるのがおすすめ。